真央先生、はい、2度目のヘラ挑戦です。クリアってしてありますからね。はい、はい、私調べました。先ほど調べました。村井調べ、村井調べによるとですね、はい、私はヘラを前回3コンでクリアしてます。なるほど。リーダーはブリ、サブにヘライース、バルキリ、究極進化前、うん、虹の番人、究極進化前のエキドナ、クシナダ姫で3コンで倒してます。はいはいはい。それから月日が約1ヶ月ほど経ちまして、1ヶ月かな、わかんない、まあ幾ばくか経ちまして、今日ヘラ降臨来ました。このパーティーで挑もうかと思っているのですが、悩みが、はいはいはい、ヘライス、うんうん、クラピカアウト、ヘライスイン、前ヘライス入ってましたね、うん、とか悩んであり、入れない。で、私は今まさに取ろうとさっき起動したら超メタドラが降臨してて、本当だ。あ、で、多分ヘライスクリア、はいはい、ヘラ降臨クリアしたらおそらくランク上がんないかな。ぜひともノーコンでクリアしランクを上げ、超メタドラに行きたい。なので私は戦う。はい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 。暗黒の女神、あれします。あれしました。どや、今回ホルス、クシナダではない。ねえ、以前はクシナダでしたけど、ホルスだ。これでいきたいと思います。はい。でも普通に考えたら、うん、レベルとかバーって見た時、うん、これ逆にノーコンできないとある種どうなのみたいなことも言われがち、言われかねないパーティー。レベル高いですね。レベル高いな。村井さんの育成法本当にすごいですね。やっぱり、はい、集中型で、私こんなにレベル高いモンスターそんなにいないですから。長いのに、私大半のモンスターが生まれたばっかりのレベルですからね。もうそれ以外にここ、これなんですね。もうほぼ全てを集中してます。これでいきます。挑戦、ノーコンできるのでしょうか。ほほ、4色決めましょう。はい、1,2,3,4 色、こっちかな。両方いっちゃうかな、わからない。4倍だからな。あ、うまー、完璧、うま、出だし好調、最高、好調、素晴らしい。 HP も高いな。なぜかわかるか、番人、虹の番人だ。あー倒しちゃいそうだなーって、こいつ勝てえな。回復ドロップ来い。うん、いいねー。あ、うまい、いいな、いい流れ。これめっちゃ良くない？いい流れ、めっちゃスキル貯められてる。よくないこれ。いいいい、めっちゃいい。え、やばい、番人、あ、番人じゃないや、魔剣士じゃないのにこんな貯めてるってすごい。ちょっと映像がカクカクしてるですな。大丈夫かな、いくぞ。何これ、何これ、ボーナスステージ。緑消したいところだけど、緑を消すと弱点属性で、え、でも副属性ですよ。あ、本当に副属性だ。いっちゃえ、いっちゃえ。闇と緑で、おー、え、めっちゃいい、完璧じゃない。たまりすぎ、できすぎた、このレース。
濃紺まっしぐら。うおおおおチリニーニー、うまい。10ターン貯めたな。すごい。もうこれ普通にいくで、もういいんじゃないですか。はい、はい、もういいんじゃないですか。いやもう大体いいんじゃないですかね。そして微妙に迷走するパズル12倍ブリ発動。なるほどなるほど。ブリの発動条件は火と水と光。あ、魔剣士いっぱい来た。でもこれ私容赦しないよ。どや。強い。まあ容赦した方が良かった、ね、今のシーン。あ、これまたいいじゃないですか。うん、これただこの局面盤面があれなので決まらないんですよ。あ、だから結構、あ、残しとこう赤。うんうん、ブリブリ用にこんな感じにしとこう。で、行こう。なるほどなるほど、はいはいはい。うん、これで、はい、完璧。順調順調。え、すごい順調じゃないこれ、うん、どういうこと。どういうこと。あら、また貯められちゃいますよ。クラピカまで貯めちゃう。うん、あるんじゃないですか。あると思います。あると思います。あー、でも来ちゃった色全部。あると思います。落ち込みやな、うん、おやった。うまい。ダメージを真央先生見ていただきたく。わかりました。5000ぐらいじゃないですか。ちょっと5000だったら軽いな。毎ターン5000かと。毎ターン少々待ちください。待つ毎ターン5000はちょっと何。毎ターン50005647。え、マジ。いけるやん。いけるいける。ここも食べられるんです。普通に攻撃をまずかましてみます、はいはい、5000。いけるな、うん、これいけるんす。これはなかなか。どうして。おう、これいけるな。いける、あるんで。来てるな。はい、強敵あと3ターン。はい、イメルバです。こちらですね。14,117。青と赤と光をかませたいんですよ、うん、で、微妙にちょっと遠くて嫌な感じなんですけど。はいはいはい、確かに確かに、これ遠いですね。ちょっとそれぞれが遠くて嫌な感じなんですけど、いきます。はい、あかんかった。やってもた。あかん、あかん、あかん。やむを得まい。なるほど。スキルが勝手に出てしまった。はい。参るぞ。はい。なるほど。もう一個あの緑作りたかった。はい、あと1。あと1ですね。これ決めれば大丈夫ですね。決める前提で、はい、万人を使うのをやめよう。決められるはずだ。はい、いくぞ。はい、うん、うん、1,2,3,4,5,6。完璧。落ち込む味方をした、はい、通過。いいね、バトルセブン。はい、セレス。あ、今思ったんですけど、はい、ネプチューン対策の緑がいないな。あー、確かに緑ないですね。今思った。はい、まあただそうかそうか、気になったらすぐすぐすぐ。はあ、
セレス。セレス。くそー。え、でも前っていましたっけ？前のパーティー別にいないですよね。いなかったっけ？いなかったっけ？あ、クシナダ姫だったんだ。クシナダ姫。ブレンドがクシナダ姫だった。あー、それはちょっと盲点というかバカだな。これもなかなかちょっとめんどくさいというか難しい場面だな。まあ行くか。はい。参ります。さあどうだ。17,000。なるほど。回復2コンボぐらいしときたいな。そうですね。なんか聖地的な雰囲気を入れつつ、聖地は無理だな、やめよう。余計なものを微妙に消しながら、はい、回復2コンボいきます。こんな感じで。よし、参る。どや。どや。5色。あ、これいいじゃないですか。見たか。言っただろう。セレス。アディオス。来た。次か。はい。次。ネプチューン。あと5ターン。あと5ターンです。おいくら？18,480。防御力はおいくら？72,000。72,000。厳しい。この中で一番攻撃力高いの、エキドナなんですけど、はい、ただ当然ながら、ああそうか。反対属性なんで。で、抜こうと思うと水か光か闇だと。で、光が一番高いんですよ、この中では。私はエキドナが、はい、あ、違う違う、次はバルキリー。バルキリーが一番攻撃力が高いんですよ。だから光を何コンボも作ると、っていうことで、この盤面早速、あ、変化なし。魔王よ。聖地。そういうことだ。おー、来た。あと5ターンありますからね、上手に活用しないと。いくぞ。はい。おお、すごい。あ、こういう考え方になるのね。で、はい、攻撃体勢。光る。光を、まあ2コンボで行ってみる。はい。参ります。はい。お願いします。たっぷり光を使う。あ、すごい。これでどうだ？神の溝を知る。これ、いい。超えろ。おー、もう一回今のをもう一回。きっつ、きっつ。今のもう一回か。きっつ。これはどうした。今のもう一回。今のあと3、あと3。行くぞ。はい。聖地だ。聖地だ。聖地。ほい。緑が消えてしまった。緑ゼロになった。緑ゼロになった。ああ。
可能性にかけるしかないな。はい、いくぞ。はい、この光でいくぞ。参る。はい、どうだなこれ。どうだ、闇三コンボ、闇三コンボ。バニン頑張れ、バニン。あ、光来たよ、また。来い、落ち込む光。バニン、バニン落ち込む。超えた、どや。素晴らしい。やばいな、乗ってる。これはすごいな、乗ってるハーデスですね。この乗った村井を止めることはなかなか難しい。ここは落ち着いても4コンボ決めていけば。ただ残念ながら色がないんですな、そもそもが。なるほど、だからたっぷりいろいろと消してしまいました。はい、まあハーデスさん柔らかいんでね、そんなに気にしなくてもいい案件。いい案件、うん、案件ハーデスさんがね。どうしようかな。入り組んでんな、まあ、難しく考えないやめようか。なんかすごい精神。ごめん、すっごいね、汚かった今。変なことしちゃった。これでいきまーす、はい。完璧。どや、いっただろ。よし、もう一発、はい、火がない。そうです、火がないです。意外とこれで通過じゃないか。ああ、まだ足りない。まだ語れないな。くそ。あかん。後ろから、後ろから。あかん、あかん、あかん、あかん。後ろから変な声聞こえてきた。すごっ。おお、来たよ、来たよ。で、ヘラだ。勝った、勝った、勝った、勝った。勝った、勝ったでしょ、勝ったでしょ、これ。行くぞ。あ、来た。ジャッジメントチェーン。2回威嚇です。ただ、これ、4…水色がないんですよね。そうだ、水色がないと悲しいんですよ。無理だ。ないんです。次に、次に託しました。ここだ。すごいなこれ。ここが勝負だ。はい、変換しちゃおうか。攻撃対象光。はい、ヘラさんの言い換えがなかなかですね。いっちゃうぞ。はいはい、ちょっと、はい、さあ来たー。すごいすごい、これいいコンボだった。いった。うん、光も強いし、ギガから浴びて。あと4、もうこれ余裕だな。いくぞ。はい、おっ、ラッキー。うん、あと3。強い強い強い、もう余裕ですね。余裕ではないぞこれ。あと3って、決して余裕ではないのだ、マオよ。私には常に余裕などないので。参るぞ。はい、余裕のコンボ。余裕の村井でございます。さあ、いけ。余裕、余裕。おお、あ、もうこれ
エキドナン先輩いらないやつ。エキドナン先輩あれじゃないですか、もう火がなくてな、火が欲しいのだからな。エキドナン先輩ってます攻撃要因ですね。よし、火が来た、来ました、ここだ、はい、で、威嚇が使えないので、ここで防御の構えを使う、挟むんですね。そうです、ここで防御の構え挟む、挟みます。なるほど、じゃないと死ぬんで、はいはいはい、防御の構え発動。あー、すごい。あ、いきます。あれ待って、よし、行こう、はい、ん、あれ大丈夫だ、行こう、んあれどうしました、うん、まあ大丈夫か、行くぞ、はい、さあどうだどうだ、ジェストッシャー、いったぜこれはな、私は以前三コンだったんだ、三コン。そうかそうか、もう濃厚へのカウントダウン。そう、濃厚への架け橋。すごいな、勝利確定のボタン。来た来た、やばいやばい、余裕、2ターン整地できる、余裕2ターン整地できる、ここで今から私が盤面10コンボ決めると、なんと玉泥の配布がありません。残念ながら盤面10コンボの、はい、ドロップの数じゃないな、数えたんですね、すげー、使っておこう、ドロップ強化、はい、悩んでてもしょうがないの、行くか、はい、行っちゃいます、はい、場面で、場面でね、場面パズル、余裕のパズルで、あまり考えないパズル、いかほど、よし、おお、いわゆるこれがナノってやつですね。まさかお前も俺たちと同じスキル根性を持っていたなんて知らなかった。見えない、全然見えない、なかなかいい戦いだった全然見えない、ただ残念ながら我々の勝利だ、ありがとう、勝利おめでとうございます。魔王先生、濃厚、濃厚です、すごい、つい先日マオ、はい、初めてのヘラ濃昆っていう動画を撮ったんですよ。ありましたありました、600日のマオが、私今日あのちょっとその時のパーティー見ようと思って、はいはいはい、あの動画ちょっとだけ再生してたんですけど、ほうほうほう、どうだった、ホルスと、はい、スサノオとかいただろ、そうそう、オロチ、ホルスとオロチがまだ究極してませんでした、お、今究極済みなんですよ、はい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 、だからそこに私のそっから先のまた頑張りが感じられて、でもそのパーティーと村井さんのパーティーを見たら、いやただ私のパーティーもだいぶ強いから、あのレベル高いですね、うん、村井さんのパーティー、うん、本当に強化でレベルが本当80全員89とか、そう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 、レベル高くてすごい悲しいのは、はい、おお、これいいじゃないですか、いらっしゃい、すごい悲しいのがランク上がらなかった、あ、あ、超キングいけなかった、残念、ただ真央先生、はい、
スキルレベルアップ2倍キャンペーン中ですね。そうですね。私が何を言いたいか分かりますか。ヘラだ。見せてやろう、はい、私の強運を。一体で今から合成しましょう、はい、いきますか。こっちだ。いい筋な。さあ、はい、スプリングマウよ。ソロで私の強運を見せてやろう。上がるで。いや上がるで。見てますよ、あのアマテラスさん見てます。ああれちょっと見てますよ、アマテラス。あっち向けよ。ちょっとこっち向いてるアマテラスさん、向こう向かせない。アマテラスは豊作をお祈りするような気がするから、スキルレベルアップ2倍をアマテラスは祝わないから。いくぞ、合成来い。大じゃな。スキルレベルアップ、そうカモン。マオ先生、はい、まだ早い、まだ。ええ、どういうこと。あ、なるほどなるほど。ほら、はいはいはい、見せてやろう一体パターン、私の強運を。これ上がるで。スキルレベル2になる。2にね。アマテラス、もう一回こっち向けようか。もう一回こっち。いや、じゃあ出演してもらおうか。出演アマテラスさん、ね、アマテラスを掲げる塔をな、ちゃんと設置して。これ上がるで。上がりますか。見せてやる、はい、これが本当の合成や。これ本当の合成、魂の合成や。いくぞ、はい、カモン。おいしょ、どうだ。来るで来るで来るで、通信中って入ったら来るよ。通信中ですよ。これ可能性あるよ。さあ来た。まあ待て。え嘘。何もありません。あれ、はい、はい、そんなわけで、はい、ヘラ濃厚でございました。すごい、ブリパでも濃厚でありがとう。すごい、おめでとうございます。